さよけいさんから MC どうぞ。さよこーし、ああどうもさよけいです。今回これまたさよこ企画ということで第8弾やらせてもらいました。つぽけいの、スーパーフライっていう曲ですが、知ってる人いますか？はーい、うーん、ほとんど知らないだと思います。実は私このメンバーまた癖とかそういうのでちょっと誘ったんですけど、その時に初めヒカルに動画見してこれやりたいねって見せたら、僕も好きなんですよ、やりたいんですって言って、ほなやろうかって言って他のメンバー集めたんですけど、他のメンバーは誰一人知りませんでした。それぐらいの曲やし、実際私曲は知ってるんですけど、メンバーが何なのかちょっとよくわかんない。でもやるって決まって調べたら、デビューして早々にメンバー一人が何だっけ、隠し子おったし結婚してるしみたいな。そんなチームやって、でほんまついこの間それぞれ担当の名前すれば知らんよなってなって、今もちょっと知らんと思うんですけど、調べてみようかって言って調べたら、脱退したメンバーがめっちゃ5人ぐらい、4、5人ぐらいブワーってあって、多分デビュー当時より1年前、ちょうど1年前にカムバしてるんですけど、まあ、ほぼ違うメンバーかなみたいな。でもよく分かりません。でもめっちゃかっこいいし、その去年カムバした曲もめっちゃかっこよくて、この前みんなで見ててちょっと一人抜けてるんですけど、イサナッチの子がいないんですけど、でもめっちゃかっこいいんで、ぜひトゥポケ調べてみてください、お願いします。あと今回第8弾なんですけど、実は第7弾飛ばしてるんです。なんでかって言ったら明日撮影なんで、また動画見てください、お願いします。以上です。ありがとうございます。こんばんは、セントグローです。エバーグローのボンボンショコラをさせていただきました。セントグローという名前の由来なんですが、セントグローちゃうわ、何だっけ、ボンボンショコラの振り付けにこういう振り付けがあって、これがセントくんのセントくんみたいだねっていう話になって、そのセントです。そうで、決めポーズもあるんですけど、私たちのセントくんのポーズ、これが私たちの、あんまり受けへんかったね。はいはい、ということで、今回もともとミルキーとかで今日頑張ってたしおりんがシヒョンにそっくりっていうのを結構前から思ってて、もともとねルモアを一緒にやろうって話になってたんですけど、ちょっとそれが流れちゃって、その後にエヴァグローでシヒョンと私の好きなイロンちゃんが一緒にデビューするということで、デビュー曲出る前からやろうっていう話になってて、今回デビュー曲が出たのでさせていただきました。そしておのおのかなり似てるグローで集めました。はいはい、ということで何か言いたいことありますか？あ、そうそうそう、イクミンが担当してるアシャちゃんがダントツで一人めっちゃでかくて、私たちちょっとトントンなのですが、できるだけ私たちはフラットの靴を履いて、イクミン、これ何センチ入れてる？インソールを2枚ずつ入れてます。イクミンの身長を目立たせるのに苦労しました。はい、現場からは以上です。何かありますか？他ないですか？じゃあ締め締め、どうでしたか？ボンボンショコラ最高風呂いただきましたので、帰りましょう。行けへんかったな、これも帰ります。ありがとうございました。お疲れ風呂です。こんにちは、こんにちは。
鳥で、まさかの鳥で、フォーミッツのハーを踊らせていただきました。4秒です。こんにちは。まずね、まず言わせてもらいたいのが、ほんまに私たち鳥ですいませんって感じなんですけど、まあ、シャドウのコンセプト的には、まあ、みんなも結構こうハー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 やってくれてる人多かったんで、知ってる曲なんかなと思って盛り上がってもらえて嬉しかったです。です。でもなんかその強いなんか男子校生徒からの今の都会ギャル VS 昔の田舎ギャルって感じで、田舎ギャル圧倒的敗北って感じなんですけど、かなわんな、かなわんな、若いもんじゃかなわんわ。そらこんなメイクして、こんなゴリゴリのアクセサリーつけて、どこで売ってんねんみたいなね、アクセサリーばっかりなんですよ。買いようがなくて、なんかロックアクセサリーとかでめちゃくちゃ売れなくて、なんとかやったんですけど。で、まあ結構緊張してて、ね、まあ、悔しいとこもあるんですけど、まあ一つ言っときたいのは、全部それは癖なんですよ。そうなんですよね。そうなんですよ。昔のね、ギャルって結構揃えない、振りを揃えなくて、なんか個性をしていくタイプなんで、個々が全然違う振りしてて、誰が正解やねみたいなが、あるあるやったりするんで、今日のあれなんか揃ってないなっていうのは全部癖っていうことで、全部コピーでしておいてください。忠実なコピーです、はい、あとはもう全然どうでもいいんですけど、今日のためにめっちゃダイエットして1週間で3キロぐらい痩せました、はい、すいません、ありがとうございます。こんな応援していただいてありがとうございます。フォーミニーとてもいい曲ばっかりなので、はいはい、ぜひ昔の曲第3弾あればいいですね。ね、はい、ということで、頑張ろう、若いもんに負けず、はい、若いもんに負けず頑張ります。ありがとうございました。ありがとうございました。というわけで、全てのブロックが